성경 두 군데 보겠습니다. 聖書は2箇所お読みしたいと思います。 요한복음 8장 44절 한 절 보시고요. ヨハネの福音書8章44節です。 요한복음 16장 11절 이렇게 두 곳을 보겠습니다. ヨハネの福音書16章11節 일본어로 읽도록 하겠습니다. 共にお読みいたします。あなた方はあなた方の父である悪魔から出たものであって、あなたが父の欲望を成し遂げたいと願っているのです。悪魔は初めから人殺しであり、真理に立ってはいません。彼のうちには真理がないからです。彼が偽りを言うときには自分にふさわしい話し方をしているのです。なぜなら彼は偽り者であり、また偽りの父であるからです。 요한복음 16장 11절 그 뒤쪽에 한번 더 ヨハ 봅니다. ネの福音書16章11節です。裁きについてとは、この世を支配する者が裁かれたからです。 점심을 이제 먹고 나니까 졸렵죠. 昼ご飯食べてから眠くなりますよね。 조셔도 됩니다. 居眠りしても大丈夫です。 서 있는 저도 졸렸거든요. 立っている私も眠いです。 이제 우리가 이렇게 영접을 했잖아요. 私たちは受け入れをしました。 그러면 우리 안에 빛을 영접한 거잖아요. 私たちの中に光が入ってきたっていうことです。 영적인 세계라는 빛이 우리 안에 들어온 거예요. 霊的な世界の光が入ってきました。 그러면 눈이 열려요. 영적인 눈이. すると目が開かれるようになります。 이 불신자 상태가 보이고요. 未信者の状態が見えます。 세상 보는 눈들이 열리는 世 거예요. の中を見る目も開かれます。 오늘 예수님이 말씀하셨거든요. 今日イエス様が言われました。 불신자를 보고 너희 아비 마귀다 이렇게 얘기했어요. 未信者に対してあなたの父悪魔と言われました。 그 세상을 보고 세상 임금 마귀를 세상 임금이라 했어요. で、この、悪魔に対してこの世の支配するものと言われました。 일본에 세력 있는 분이 기시다 총리 아닙니까? 日本に力のある方って岸田総理ではないでしょう 근데 か。 예수님이 영적인 뭡니까? 이 세상 임금이 사단이라 그랬거든요. しかしイエス様はこの世の支配するものは、この世の、神である悪魔と言われました。 그러니까 우리가 예수를 영접하면 우리 안에 이제 눈들이 영적인 세계를 보는 눈이 열리거든요. この私たちがイエス様を受け入れるときに霊的な目が開かれます。 그럼 귀신이 왜 이렇게 많은지요? 悪霊がどれほどたくさんいるかわかりません。 저도 이제 안양동 목회에서 이제 청년부에서 이렇게 있었는데요. 私は以前アニャン東部教会の青年部で刺激をしました。 우리 청년들이 어느 날 어떤 이제 여자를 하나 데려왔어요. である青年がある女の方を連れてきました。 그래가지고 제가 이렇게 귀신 있는 거 아세요? 제가 물어보는 거 で 있잖아요. 私がいつもの通り悪霊がいるっていうことをご存知ですかって聞 자기 きました。 자기 안에 자기 아이가 아닌 다른 게 있다는 거예요. でその方は自分の中に私じゃない他のものもいるっていうことでした。 어떻게 할 수 있어요? これをどのように知ることができるのでしょうか。 그분이 이제 미국에 유학을 가가지고 교회를 다니기 시작한 거예요. でその方がまたアメリカに留学して教会を通い始めまし 근데 た。 교회 다니니까 집사도 되고. で教会を通ったため出陣もなって 근데 많이 시달린 と 거예요. てもしかし悩み苦しんでいたそうです。 우울증도 있고 うつ病もあって 또 몸도 이제 중풍 좀 몸도 많이 아프고. でからの中風のようにちょっと痛 그래서 くて 이제 한국에 나왔어요. で韓国に帰ってきました。 그래갖고 이제 집 앞에 있는 교회를 이제 자기가 새벽 예배하고 새벽 예배 때문에 나갔는데요. で三重にある教会を蒼天祈祷会に行きました。 근데 기도하려고 탁 이렇게 있는데 갑자기 안에 자기가 아닌 누가 자꾸 막 소리를 내더래요. で祈ろうとしてた時に自分の中で自分ではない何かの存在が話し始めたそうです。 깜짝 놀랐대요. とても驚いたそうです。 그래서 이제 근데 아무튼 교통사고가 난 거예요, 갑자기. そしていきなり交通事故に遭いました。 근데 병원에 입원했는데 우리 청년이 엄마가 입원한 상태에서 가서 만난 거예요. で病院に入院していた時にその青年のお母さんの方が入院してたのでそこで会ったのです。 그래서 저한테 데려온 で 거예요. 私に連れてきました。
그래요? 내가. で、あ、そうなんですかって 그럼 잠깐 예배 드립시다. で、共に礼拝を捧げましょうということで。 예배 드리면 저는 루틴이 그냥 창세기 1장, 2장, 3장 하거든요. で、私、礼拝を捧げましょうっていうことは、もう私はいつもの通り、こう、漱石1章、2章、3章について話します。 모든 원인이 거기 있으니까. すべての原因はそこにあるからです。 그래갖고 창세기 1장 얘기하고요. そして私が漱石1章について話しました。 2장 2 얘기하는데요. 章を話してる時に、 막 울어요. いきなり泣き始めました。 저 깜짝 놀랐어요. びっくりしました、私は。 그들이 목소리가 확 で、 바뀌었어요. いきなり声、その方の声が変わったんですね。 그러면서 이제 애기 목소리라는 で 거예요. 、赤ちゃんの音をしてました。 누구냐 물어봤어요. 私は誰ですかって聞きました。 근데 내가 얘가 너무 불쌍해서 어렸을 적에 이 속에 들어갔대요. で、その方がとてもかわいそうで、子供の頃に入ったっていうことです。 엄마 아빠가 막 싸웠대요. 両親が戦っていた。 그 엄마 아빠가 싸우면 엄마가 그 보따리 싸가지고 나간다고 그런대요. で、戦ってる時にお母さんの方からもう家から出ていくっていう話をしてた 다른 そうです。 애들은 다 자는데 얘만 맨날 엄마 다리 붙잡고 가지 말라 그런대요. で、みんな子供たち、他の兄弟たちは寝ているのに、自分だけそのお母さんの足を握って行かないでほしいって言ってたそうです。 그래서 귀신이 내가 얘가 너무 불쌍해서 얘 속에 들어갔어. だから悪霊がその子があまりにもかわいそうだったから私がこの子の中に入ったっていうこと 그래서 で 좀 す。 있더니 할머니 모습을 하는 거예요. で、また時間が経ったら、おばあさんの 왜 声をしてました。 할머니들은 왜 틀니 같은 거 끼잖아요. で、おばあさんはまだこう歯もあんまり良くないですね。 틀니 낀 모습을 아와와와 이렇게 한 거예요. で、おばあさんも真似をしていたそうです。 그 담배를 막 피는 모습을 해요. で、タバコを吸ってるような真似もしていたそうです。 당신은 누구냐 그랬어요 제가. で、また、あなたは誰ですか？ 자기는 여기 조상의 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 원조라는 で 거예요. 、私はこの先祖の元祖であるっていう 그래서 ふうに言い 제가 ま 그 した。 속에 들어가서 무슨 일을 했냐 그랬어요. で、私がその人の中に入って何をしたんですかって 이 聞きました。 가문에 싸우게 하고 この家計を喧嘩するようにして、 그리고 병 걸리게 하고 で、また病気にかかせるようにし 그거 て、 다 자기가 한 거라고 でも 하더라고요. 自分全てが私がやったっていうこと 근데 です。 얘네들이 바보같이 자기인 줄 모른다는 거예요. とても愚かなものだから私が存在していることを知らないということでした。 그러면서 이제 막 그러길래 제가 그럼 아무튼 이렇게 영접하자고. そしてそうだったので私が受け入れをしましょうって言いました。 당신 속에 있는 그 귀신 이미 끝났다. あなたの中にいる悪霊はもうすべて終わった。 그리스도 이름으로 끝났다. キリストの皆によって終わっている。 그리고 이제 아무튼 영접을 했어요. っていうことではもう受け入れの受け入れの祈りをしました。 정상으로 돌아왔어요. で、正常に戻りました。 그리고 이제 보냈단 말이에요. そしてまた書いたんですね。 그래서 이제 그 다음 날부터 이제 그 사람이 이제 다락방을 하기 そ 시작한 の 거예요. 翌日の日からその方と一緒にタラパンをし始めました。 다락방 할 때마다 이렇게 뒤집어지는 거예요. しかしタラパンをするたびにそういういきなりなんかこう発作を起こしたです。 그 起こしたん 사람이 です 그 무용을 전공했어요. その方はダンスを専攻した方です。 네, 다락방 하다가 보면 확 바뀌어 있어요. で、タラパンをしてる途中にガラッと途中で突然変わりました。 그럼 막 춤춰요. で、いきなり踊り始めます。 근데 딱 무당이 굿하는 것 같아요. で、霊媒師が、祭祀、祀ってるようなかのように踊っていました。 그냥 굿하는 것 같다 이렇게 얘기했거든요. で、そういう法事を捧げてるような感じがするっていうふうに 그러니까 言いました。 맞다 그러더라고요. あ、そう、ただ合ってます。 무당이 굿하는 거랑 자기가 무용하는 거랑 똑같다 自分が 하더라고요. 踊っているのとそういう祀ってるのと多分同じですという。 근데 아무튼 세 가지를 가장 쉽게 귀신이 얘기했어요. で、 세 가지를 그렇게 막 싫어하면서 で、 얘기하더라고요. 悪霊が3つのことがとても嫌がってるということで話してました。 제발 복음 얘기하지 も 마. うお願いだから福音について語るな。 그 이름으로 기도하지 마. その名で祈るな。 그 얘기 딴 사람한테 얘기하지 마. で、その話を他の人に伝 아주 わるな。 너무 괴로워하면서 그 세 가지를 귀신이 얘기하더라고요. その悪霊があまりにも苦しみながらそういう話をしていました。 그래서 이제 계속 다락방을 하는 で、 거예요. 続けてタラパンを続けました。 또 어느 날 이제 맨날 둘이 가다가 그 사람이 이제 못 간다라 제가 혼자 갔거든요. で、前は2人で行ったそのタラパンにしに行ったんですけど、ある日はその方、一緒に行ってた人が行けなかったため、私一人で行きました。 우리 시어머니가 이제 뒤에서 하는 얘기예요. 私の義理の母がこう言いました。 야, 귀신 들린 사람한테 혼자 가면 귀신이 미리 안다. 막 で、 이러면서. 悪霊に取り憑かれた人に一人で行くと、その悪霊がもう知っている。 에이, 엄마 귀신이긴 예수가 내 안에 い 있는데. や、お母さんもう悪霊に打ち勝った神様が私の中にいるのに 그걸 っていうふう 갔죠. に言って、またその方の家に訪ねま 근데 した。 아파트 문은 띵동 하려고 하는데 우리 엄마 생각이, 우리 어머니 말이 생각이 나는 で、 거야. マンションに着いた時に、うちの、姑が話してたその言葉が思い浮かんだんです。 누를까 말까, 누를까 말까. チャイムを鳴らすか鳴らさないか、もうすごい悩みました。 어떻게 거기까지 갔는지 その 눌러야죠. 行ったのでも一応
押しました。 그 띵동 눌렀어요. で、チャイムを習いました。 근데 문이 딱 열렸는데 딴 데 가도 예배들이 다 이렇게 확 발작하고 그러거든요. で、普通は礼拝を捧げてる途中に発作を起こしてるんですね。 그날은 이미 뒤집어져 있어. でも発作を起こしてる状態だったんです。 문 열렸는데 혼자 왔지 이러는 거야. で、もう、行った時に、もう一人で来たでしょって言われました。 네 그랬어. 私は、はいって言いました。 이렇게 들어가서 이제 이렇게 앉았어요. で、入って座りました。 근데 그 집에 딸들이 있거든요. で、その家に二人の娘がいます。 소리치면서 딸들을 부르는 거예요. 叫びながら娘さんを呼んでいました。 큰딸 뒤에 있는 무슨 귀신, 둘째 딸에 있는 무슨 귀신 나와라 이러는 거예요. 長女の背後にいる何々悪霊、次女の背後にある何々悪霊って出てきてっていうのが叫んでいました。 우리 힘을 합쳐서 무찌르자 이러는 거예요. 私のたちの力を合わせて戦おうっていうことでした。 혼자 왔다 이러면서 一人で来てるからっていうことでした。 제가 얼마나 놀랬는지요. 私がどれほど驚いてるかわかり 아무도 ません。 없는데 막 겁이 나는 誰 거예요. もいないからもうとても怯えてました。 그래가지고 이제 집사님한테 얘기했어요. で、私はその施設さんに言いました。 너 내 안에 누구 있는지 알아? あなた私の中に誰がいるのか知っているのかと。 알지 그런 거예요. もちろん知ってるよっていう返事を 예수님 して 계시잖아. 그래. イエス様がおられる。 근데 너 예수님 이길 수 있어? あなたイエス様に打ち勝てるって聞きました。 아니 그래요. できない。 근데 왜 그래? で、なんでこんなことしてるのって聞き 그냥 ました。 한번 해보는 거야. 그래. まあ、ただやってみただけですっていうことです。 그래가지고 등짝을 한 대 때린 거야. だから私はもうそれでその方の背中をパッて아니 叩きま 귀신 した。 얘기 들었는데 힘이 나는 거예요. 悪霊が言う言葉を聞いたのになんか力が生まれてきたんです。 앉아 그래가지고 で、私が座りなさいって言いなが 내가 ら、 보고 이제 다락방을 한 거예요. で、タラパンをしました。 근데 그때부터 그 집사님이요 소리를 지르면서 온 방을 기어다니는 거예요. で、その方が、叫びながら部屋中を、吐いたんですね。 눈을 뜨고 볼 수 없을 정도로 고통스러웠어요. もう見られないほどのとても苦しい状況でした。 온 손톱에 막 피가 날 정도로 온 막 방을 기어다니는 거예요. 爪に血が出るほどにもう家中をもう這いまく回ったん 두 で 시간을 す。 그렇게 돌아다니면서 소리를 지르는데요. 2時間も回りながら叫びました。 마가복음 5장 얘기가 그게 뭔지 알았어요. その時マルコの福音書の5章の意味が分かり 개성을 ました。 지르면서 다니는 거예요. 叫びながら回っていました。 그 사람의 소리가 아니더라고요. 人間の声ではありませんでした。 그래서 진짜 마음에 성령께서 제게 막 통곡하는 그런 마음을 주셨어요. 聖霊が私の中にそういう泣くそういうような心をくださいました。 성령께서 말할 수 없이 탄식하는 소리가 들리는 것 聖霊 같았어요. が嘆くようなそういう声が聞こえたような気がしました。 하나님 떠난 사람이 이렇게 고통스럽구나. 神様から離れた人間はこういうふうにこんなに苦しいんだなっていうことが分かりました。 정말 막 통곡하면서 울었어요. 제가 앉아서. 私も一緒に号泣しました。 그래서 손을 잡고 집사님한테 얘기했어요. で、その方の手を握ってその施設さんに話しました。 집사님 내 소리 들리면 표시해봐라. 私が言うことが今理解できるならちょっとなんか印を見せてくださ 고개를 い。 끄덕끄덕 하더라고요. で、うなずきましたその方が。 말 못해도 괜찮다. 言えなくても大丈夫。 지금 예수 그리스도를 당신 주인으로 영접하면 된다. 今あなたをイエス様をあなたの主人として受け入れればいいと言いました。 그렇게 하겠다고 끄덕끄덕 で、 하더라고요. そうするっていうことでうなずきましたその方は。 그래서 정말 천천히 예수 그리스도를 영접했어요. そしてイエスキリストを受け入れました。 근데 그 순간 그 사람이 저기쯤 나가서 나가 떨어지는 거예요. で、その方が他のところに行ってパッて横になったんですね。 근데 얼굴이 확 바뀌었어요. で、顔が一瞬変わったんです。 저 깜짝 놀랐어요, で、 제가. 私もとても驚きました。 좀 전에 있던 얼굴이 아니라 천사같이 바뀌었어요. で、前そういうような顔つきじゃなくてなんか天使のように変わったんです。 그래서 제가 집사님 얼굴이 바뀌었네요. 私が執事さん顔が変わったんですね。 근데 그 집사님이 하는 얘기예요. その執事さんがこう言いました。 내 안에 있는 군대 귀신이 나갔어요. 私の中にいたレギオンが出ていきました。 저는 그분이 소리 지르는 것만 들었잖아요. 私はその方が叫んでいる声だけを聞いていま 그, したが。 그 집사님은 그 귀신이 자기한테 하는 얘기, 소리 지르는 게 자기한테 하는 소리였대요. でもその叫び声は実はその室の中で悪霊がしている話だったそうです。 귀신들이 그러더래요. 悪霊がこう言ったそうです。 억울하다. 悔しい。 들켰다. バレた。 그리스도 때문에 더 이상 이 집에 못 살겠다. キリストのせいでもうこれ以上この家で住むことはでき 우리가 ない。 이 집에 들어가서 이런을 했는데 私がこの家に入ってこういうことをたくさんしてきたのに 이제 더 이상 못 있겠다. これ以上いることができない。 이걸 억울해서 어떡하냐. とても悔しい。
그 소리를 그 안에서 군대 귀신들이 하는 소리였대요. という 그게. 軍隊悪の、レギオンがその中で話してた内容だったそうです。 그래서 그동안 자기에게 우울증 갖다 주고 それでその間鬱にもなったり 질병 갖다 주고 病をもたらしたり 싸우게 하고 喧嘩するようにして 자기네 가문에 있었던 그 일들 自分の家計にあったさまざまなこと 그거 다 자기네가 한 거라고 す 얘기하더래요. べて私たちがやってたものな 그래서 ので 이제 그들이 그분하고 계속 다락방을 하고 그랬었거든요. でその後にもその方と続けてタラパンを続けました。 근데 어느 날 언니네 갔다 왔대요. でその方がある日そのお姉さんの家に訪ねたそうです。 언니 딸이 이상해졌다는 そのお 거예요. 姉さんの娘さんがおかしくなったってい 언니 う。 딸이 일본의 그 콩쿨 대회 음악 대회를 갔다 왔대요. その娘さんが日本にあるコンクール大会に参加した 근데 そうです。 거기서 이제 상을 받아온 거예요. で賞をもらったっていうこと 근데 です。 거기를 일본을 갔다 오더니 애가 방에서 안 나온대요. で日本に行ってきて部屋から出てこないっていうことでした。 근데 자기가 가서 너무 놀랬대요. 깜짝 놀랐대요. その娘さんを見て私その質問がとても驚いたそうです。 아니 자기 속에 있는 그 많은 귀신들이 어디로 갔나 했더니 자기 언니 딸한테 가 있더래요. で自分の中にいた多くのその悪霊たちがその娘さんの中に入っていったっていうこと 딸을 です。 만났는데 자기 속에 있던 그 얘기를 그대로 하더라는 거예요. 娘さんに会ったんですが自分の中であったその悪霊がしてた話を全てしてた 자기가 そうで 실은 す。 너무 웃음이 나더래요. とても笑いが出たそうです。 그 가문에 있는 게 어디 갑니까? 그 가문은 누구 집을 찾아갈 거 もう 아닙니까? 家系にいた悪霊ですので他の家系の人々を探し回って 근데 入り 그 ます。 언니는 그 가문에는 계속 절에 다니는 そのお 집이었거든요. 姉さんの家っていうのはもう続けてお寺に通う家庭だったんですね。 복음을 전하랬더니 안 받고요. 오지 말라 그러더래요. 福音を伝えようとしたんですけど受けずにもう二度と来ないでっていうこと 그리고 です。 저는 이제 죽전동목교회를 で 왔거든요. 私は中東部教会に移しま 그리고 した。 한 で 10년이 지났어요. 10年以上経ちました。 네, 연락이 왔어요. でまた連絡が来ました。 그분이 이제 권사가 そ 됐는데요. の施設さんは監視さんになったんですね。 우리 언니 좀 만나달라. 私のお姉さんに会ってほしいということでした。 그 딸 때문에 못 そ 살겠다고. の娘のせいで生きていくことがで 그때 きない。 10년 전에는 이제 이렇게 연락이 없었는데, 근데 다 망한 거예요, 막. その10年前は連絡が来てなかったんですけど、もう全て滅び 돈이 て 이제 しまう。 많이 있었는데요. お金持ちだったんですけど、 그 딸 때문에 막 굿도하고 その娘のせいで祭ったりとか 이 して、 세상에서 해볼 건 다 해본 こ 거예요. の世でできるものすべてはやってみたっていうこと 근데 でした。 점점 병이 더 중해진 し 거예요. かしより病気は深刻になったんです。 계속 그렇게 신받아야 된다 그런데요. また神を受けなければならないっていうふうに言ってた 그래서 そう。 이제 갔어요, 그 집에. それでその家に訪問しました。 그랬더니 이제 그 딸이 이제 방에 있다가 나왔어요. その娘さんが部屋に行ってて、まだ出てきました。リビングに出てきました。 우리를 너무 싫어하는 거예요. で、私たちをとても嫌がってました。 그래서 그 아이는 안 되고 이제 그 엄마하고 예배를 드렸어요. で、その娘さんじゃなくて、その娘さんのお母さんと礼拝を一緒に捧げました。 예배 못 드리게 막 되게 방해를 했어요. 礼拝を捧げられないようにとても妨げられました。 방에다 뭘 차렸더라고요, 이렇게. 部屋にも何か仏壇か何かがありました。 우리 예배 드리는 자기는 휘바람을 갖고 자기 신을 부르더라고요. で、私がこう礼拝を捧げる途中にその娘さんが口笛をこうしながらなんか自分の悪霊を読んでました。 그래서 제가 이제 그 엄마를 영접기도 하려고 손을 딱 잡았는데요. で、そのお母さんの方を受け入れの祈りをしようと思って手を握ったんですが、 그 아이가 강아지를 휙 던져갖고 손에다가 깜짝 놀랐어요. その手に、犬を投げたんですね。だから私とても 그래서 驚きま 어쨌든 した。 영접을 하고 이제 나오는데요. とりあえず受け入れの祈りをして一応出てきたんですけ 그 ど、 아이가 막 소금을 다 뿌리고요. その娘がもう塩をこう撒いたりとか 우리 してました。 나오는데 막 저주를 하고 그러더라고요. 私たちに対しての呪いの言葉を言ったりと 네, かして、 그래가지고 이제 그 언니하고 다락방이 하고 그 이제 집사님하고 같이 다락방이 된 거예요. でその施設さんとそのお母さんと一緒にタラパンをするようになり 그 ました。 다락방을 하고 있는데 그 딸은 아직 안 믿어요. でまた娘さんはまだ信じてない 내 状態 딸이 です 계속 그 신을 받아야 된다 그러는 거예요. で続けてその娘さんはシャーマンになるその神々を受けなければならないということです。 그래가지고 제가 이제 저희 교회 한번 왔길래 이제 물어봤어요. で一回私の教会に来てたので聞いてみました。 혹시 위에 조상 중에 무속인이 없었냐? でもしかしてその先祖の中で霊媒師っていなかったんですかって。 우리 그 집사님은 없다 그랬거든요. その施設さんはいないっていう返事をしてたんですけ 분명 ど、 누가 있었을 거다. 私は必ず誰かいたのではないかっ 그랬더니 て 그 언니가 聞きました。 얘기하더라고요. そのお姉さんの方が答え 우리 て 고모 할머니 くださいました。 무당이었잖아. おばあさんの方がシャーマンだったっていうこと。 그러면 그렇지. もうそう
그 가문에 있는 영이 반드시 후대에 내려온다니까요. 必ずその家系にあった霊が受け継がれてくるので、それは当然だっていうことでした。 그걸 어떻게 막혔어요? これを食い止めることはできませ 네, ん。 아무튼 그 아이는 이제 이렇게 기도하고 있고요. そしてその子のためには私は今祈っています。 그 엄마는 이제 교회의 그 홈페이지를 통해서 예배를 드리고 있거든요. で、そのね、さんの方はホームページで上がってくるメッセージを見ながら礼拝を捧げていま 그래서 す。 우리 내가 집사님한테 거기 다락방을 맡기고 왔거든요. で、私はその資産にタラパンを任せてきました。 그래서 우리가 성경을 통해서 복음을 받고 나면 영이 바뀐다니까요. 聖書を通して福音を受けると霊が変わります。 그럼 이제 이런 것들이 보이기 시작하는 すると 거예요. このようなことが見えるようになります。 그러면 성경에만 여기에 정확한 원인과 시작을 알려 있잖아요. 聖書にだけ正確な原因と始まりが書かれています。 내가 잘못한 게 아니고요. 私が間違ったわけではありません。 나로부터 시작된 게 私から 아니라니까요. 始まったことではないということです。 그래서 이게 늘 얘기하지만 창세기 1장 3장이 그렇게 중요한 거예요. そのためその創世記1章から3章の御言葉がとても重要です。 이 시작을 어디서도 알려주지 こ 않는다니까요. の始まりについてどこにでも教えてくれることはあり 그 ことはあ 창세기 りません。 1장에 보니까 하나님에 대해서 創 나온다니까요. 世記1章を見てみると神様について語っています。 만물을 창조하신 분은 하나님이에요. 万物を作られた方は神様です。 하나님은 창조주잖아요. 神様は創造主です。 하나님은 영이시니 神は霊であられます。 하나님은 창조의 빛으로 함께 하시거든요. 神様は創造の光として共におられます。 그분은 말씀으로 일하세요. その方は御言葉で働かれます。 이 하나님이 사람을 その 만들었다니까요. 神様が人間を作られました。 하나님의 형상으로 만들었다니까요. 神様の形として作られました。 성삼위 하나님이 함께하는 이 축복 하나님의 형상으로 만들고 만물 위에 두셨어요. 万物を三位一体の神様が、人間を万物の上に置かれました。 그리고 아담과 하와를 어디에 두셨어요? そしてアダムのエバを 창세기 2장에 보니까 에덴 동산에다 두신 거죠. 創世記2章を見てみると、エデンの園に置かれました。 에덴 동산에 인간이 살아가는 모든 축복이 다 エ 있었어요. デンの園には人間が生きていくとこに、ために必要なすべてのものがありました。 안식과 행복, 安息と幸せ、 정복하고 다스리는 삶, 征服して従わせる 하나님 안에 생각. 완전한 지혜, 神様の完全なる知恵、 충만, 満たし、 부족함이 없는 축복이 여기 있었다니까요. 完全な祝福がありました。 그걸 누릴 수 있는 유일한 언약이 창세기 2장 17절이잖아요. それを味わえる唯一な方法が創世記2章17節です。 이걸 뭘로 누려요? これを何をもって味わうのでしょうか。 기도로 누리는 거야. 祈りをもって味わうのです。 호흡을 통해서 누리시면 呼吸 됩니다. を通して味わってください。 이걸 마귀가 속인 거죠. これを悪魔が騙しました。 마귀가 이걸 아는 悪 거예요. 魔がこれらを知っていました。 창세기 3장 1절에서 6절에 뱀을 통해서 이 언약을 불신앙하도록 속인 거죠. 創世記3章1節から6節にこの契約を蛇を通して不信仰させました。 그게 죄예요. これが罪です。 그래서 영적인 문제가 맞은 거예요. そのため霊的な問題が来ました。 영이 바뀌었어요. 霊が変わりました。 하나님의 영이 떠나가고 마귀의 영을 담게 됐어요. 神様の霊が離れ悪魔の霊を持つようになったの 그러니까 です。 당연히 모든 삶에 저주가 온 거죠. そのため当然と全ての生活に呪われるようになりました。 이때부터 태어나는 모든 사람은 태어날 때 근본 문제 가지고 태어나요. この時から生まれる全ての人間は根本的な問題を抱えて生まれます。 모든 문제가 올 수밖에 없는 근본의 문제를 갖고 태어나는 거예요. 全ての問題が苦しかない根本の問題を持って生まれます。 육체 안에 하나님의 영이 아닌 마귀의 영을 갖고 肉体 태어난다니까요. の中に神様の霊ではなくて悪魔の霊を持って生まれます。 영이 없는 건 시체예요. 霊ではないのは死体です。 하나님의 영이냐 악령이냐. 神様の霊か悪魔の霊か。 근데 원죄 때문에 모든 사람이 태어날 때 이거 갖고 태어나요. 現在のため全ての人間が生まれる時にこれを持って生まれます。 눈에 안 보이잖아요. 目には見えません。 그러니까 마귀가 자기하고 교제하자고 만들어 놓은 게 이 세상 そ 풍속이에요. のため悪霊が自分と交わるために生まれ出したのがこの世の流れです。 일본에 있는 모든 풍속은 귀신과 교제하는 거예요. 日本にある全てのこの世の流れは、悪霊と交わるものです。 집에다 뭘 만들어 놓고 섬긴다, 제사 지낸다. 家に何かを作って仏壇とか作って祀るとか 그냥 맛들이 한다. 祭りをするとか 또 뭔가 진자에 가서 절한다. 神社参拝をする 아유 とか 좋은 것인데요. 良いものだと思いますが 눈에 안 보는 귀신이 내려오는 し 거예요. かし目には見えない悪霊が降りてきます。 뱀에 들어갔듯이 뱀 속에 들어갔지 어디든지 들어가요. 蛇の中に入ったかのようにどこにでも入ります。 마태복음 11장 28절에 마음과 생각을
지배하거든요. で、マタイの福音書11章28節に心と考えを掌握します。 마음에 있는 게 생각으로 나타나잖아요. 心にあるものが考えとして現れます。 그러니까 영이 이건데 마음에 안식이 없죠. 霊がこれなのに心に安息がないのは当然です。 안식 없는 병이 정신병이에요. 安息のない病気が精神病です。 주로 어떤 사건을 통해서 主にある事件を通して、 상처를 傷を 통해서 通して、 마귀가 이간자잖아요. 悪魔っていうのは隔たりを持たせる 주로 ものです。 인격이잖아요. 主に人格です。 주로 싸우고 다툴 때 많이 역사거든요. 主に戦うときよく働きます。 어렸을 적에 싹 들어가요. 子供の頃に入ります。 인격이란 몰라. 人格であるために気づくことができませ 이게 ん。 귀신이라고 생각 안 하거든요. 悪霊だと思わないで。 뭐 눈에 思わないから 보입니까? です。 눈에 안 보여요. 目には見えません。 딱 맞는 얘기 갖고 해요. 正しい話のかのように聞 너 こえます。 힘들지. あなたは大変で 너 しょう。 부모 때문에 힘들지. 両親のせいで大変でしょう。 내가 널 위로해 줄게. あなたを慰めてあげる。 들어갔고요. こっそり入ります。 중독을 만들어요. 中毒させます。 음악에 중독 만들고요. 音楽に中毒。 게임을 중독하게 ゲーム中 만들면서요. 毒だったり。 그래갖고 어떻게 해요? 위로해 준다니까요. 慰めます。 그리고 사로잡아요. そして取り付きます。 나중에 이제 정체가 드러나는 거죠. 後に、正体が、バレます。 그래서 뭐니까 정신병이 병명이 이렇게 많은 거예요. そのため精神病っていうのは様々な病名があります。 인격을 갖고 나타나니까 人格を持って現れるからです。 이걸 어떻게 これを 고치겠어요? どのように治すことができるの 원인이 でしょうか。 여긴데요. 原因はここにあります。 이걸 세상엔 잘 모르는 거죠. これを世の中の人々はよくわかりません。 그리고 뭡니까? 육체에도 붙죠. そして肉にも取り付きます。 또 육체 귀신이 뭡니까? 마태복음 12장 25절 29절에 보니까 우리 가정에도 주인이죠. マタイの福音書に12章25節から29節を見ると、私たちの家庭も主人が悪霊です。 또 육체에도 주인이죠. 肉体の主人もそうです。 육체가 귀신의 집이라 그랬잖아요. 肉体が、悪霊の家と書かれてあります。 그러니까 뭡니까? 아까는 마가복음 5장 봤죠? さっきはマルコの福音書5章1節から20節を見ました 군대 が、 귀신이 들어가 있는 거예요. レギオンが入っています。 그러니까 육신도 마음대로 안 되지는 거예요. 肉体も自分の思うがままにいきません。 왜 영적인 게 잡히는 게 있잖아요. 悪霊っていうのは取りつかれるということ 뭐 이 정도 こ 잡히면 자기 의지가 좀 있어요. こらぐらい取りつかれた場合は自分の意思がある程度あります。 근데 이게 완전히 잡힐 때가 있어요. で、完全に取りつかれる時があります。 이때 말씀도 안 こ 들어가요. ういうに乗っ取られた時は御言葉が入りま 마음과 せん。 생각, 육체까지 완전히 컨트롤이 안 되는 거거든요. 心と考えすべて肉体まですべて自分でコントロールすることができ 근데 ませ 마가복음 ん。 5장 정도 상태죠. しかしマルコの福音書5章もそういう状態です。 그러니까 우리가 이게 완전히 잡히지 않았을 때, 말씀을 들을 수 있을 때, 이때가 その 기회예요. ため完全に乗っ取られなかった状態に御言葉が聞けるそのチャンスです。 이때 하나님의 말씀을 집어넣어야 その 되거든요. 時に神様の御言葉を入れなければなりません。 말씀이 치유할 수 있는 御 거거든요. 言葉が癒すことができるからです。 그리고 뭡니까? 사는 날 동안에 지옥이 배경이에요. で、生きてる間の、地獄です。 지옥이 배경이라는 얘기는 사단 마귀 귀신이 역사한다는 얘기죠. 地獄が背景というとはサタン悪魔悪霊が働くっていうことです。 그리고 이게 반드시 3, 4대까지 내려가요. で、必ず3代、4代まで及ぼします。 이게 조직이 있어요. これが組織があります。 그래서 우리 가문을 담당하고 국가를 담당하고 지역을 담당하는 게 다 있어요. で、私たちの地域、家庭、国を担当する者が全部います。 그러니까 이게 조직이 있단 말이에요. これが組織、改宗がいます。 그래서 그리고 창세기 3장에 뭡니까? 내가 주인인 것처럼. 漱石三章を見てみると、私が主人であるかのように。 내가 주인이 아니라 사단이 주인이거든요. 実は私の主人じゃなくて、サタンが主人です。 창세기 6장이 뭡니까? 이렇게 우상을 가지고 이렇게 육신적인 거 얻도록. 漱石6章を見てみると、 돈이 우상이에요. お金が偶像です。 이런 거 얻으려고 네피림 통하잖아요. これらを得るためにネフィリムを通しています。 창세기 11장 성공을 가지고 마귀가 사로잡아요. 漱石11章、成功を通して悪霊が取り付きます。 헛수고죠. 無駄な努力です。 함정을 파는 거야. 다 이렇게 落とし穴を作るのです。 여기에 빠지도록 다. ここで陥るように。 그리고 뭡니까? 사도행전 13장에 보니까 총독이 마술사에게 탁 붙잡혀 있잖아요. で、漱石13章を見てみると、総督が魔術師に囚われています。 그리고 16장에 보니까요. そして16章を見てみると、 저 많은 귀신들인 여종 하나가 온 동네를 힘들게 만들잖아요.
そして占いの霊に疲れた若い女奴隷が、全地域を苦しませます。 에베소 지역에는 완전히 우상이 그냥 그 지역을 덮쳤어요. エペソっていう地域は偶像が全体をもう掌握している状態です。 이게 아예 문화처럼 조직을 갖고 있단 一つ 말이에요. の文化のように組織を持っています。 그럼 우리가 이 눈이 열려야 そ 되잖아요. のため私たちはこの目が開かれなければなりません。 이게 영적인 거로 봐줘야 답이 그리스도로 와져요. 霊的なものとして見られないと、これが答えがキリストでってことが分かる。 아, 병든 게 문제네. 病気が問題だと思ってし 그럼 まう。 그리스도가 답이 아니에요. そうするとキリストが答えにはな 아, りませ 돈 ん。 없는 게 문제지. お金がないのが問題だ。 그럼 돈 있는 사람은 예수 안 믿어도 お 돼요. 金がある人はじゃあイエス様を信じなくてもいいわけです。 모든 문제의 원인이 어디서 시작했다고요? すべての問題の原因はどこから始まるか。 문제는 망가지지만 問題は1万個もあるかのように見え 원인은 ますが、 원죄에서 原因 시작됐다고요. はその現在から始まった。 그래 답이 그리스도예요. そのためキリストが答えです。 우리에게 이 눈이 열려야 되거든요. 私たちのこの目が開かれなければなり 그래서 ま 우리 せん。 다락방 초창기에는 많이 기도했어요. タラパンの一番最初のタラパンではこのような祈りをしてい 하나님 ました。 나에게 불신자 보는 눈을 열어달라고. 神様、私に未信者を見る目を開いてください。 세상 보는 눈 世の中 열어달라고. を見る目を開いてください。 그게 영적으로 봐줘야 우리가 답 그리스도를 줄 수 있는 거잖아요. それが霊的に見られたからこそ答えをあげることができ 그게 ま 아니면 す。 병 고치면 교회 다닐 필요가 없죠. そうでなければ病気が治ったらもうこれ以上教会に通う必要もなく 문제 なります。 해결되면 뭐 교회 다닐 필요 없잖아요. 問題が解決された時には教会に通う必要がなくなります。 그래서 하나님이 이런 은혜를 주실 줄 믿습니다. 神様がこのような恵みをくださることを願います。